はい、皆さんこんにちは、こんばんは、おはようございます。ヤスでございます。白血病闘病生活の気晴らしに自宅から動画を配信していきます。この動画でね、僕みたいに白血病やがんになってしまったたくさんの患者さん、そしてそのご家族、お友達が元気になってもらえますように頑張っていきます。そして皆さん、この動画配信をきっかけにですね、ぜひ献血骨髄バンクにご協力ください。皆様の血液が必要です。日本全国世界中で YouTube を見ている皆様、どうぞよろしくお願いいたします。はい、今日はね、ちょっとさっきテレビで見てて気になった料理、キューピー3分クッキングの料理あるじゃないですか。あれでね、トマトと卵と白ネギをごま油で炒めたやつっていうのがありまして、見た目すっごい美味しかったんですよ。で、気になったんで、食べたくなったんで、もう急遽作ってみましたんで、それを動画撮りましたんで、料理できない僕が頑張りました。ちょっとご覧ください。はい、それでは、料理の方に取り掛かります。まずはトマトを切って、ホールトマトっていうやつをして湯むきをしていきます。これでいいかな。おお。さあ、その間に次使うネギも切っておきましょう。白ネギ、白い部分だけです。まあね、1人前なんでちょっとでいいでしょう。あ、沸騰してきた。これで入れます。あっつ、入れて、強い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 、パリッとしてきたら、パリッとしたら、パリッとしたらいいっていう風に言ってるけど、パリッとするんかな。パリッとしてきた、すげえ。はい、じゃあ冷ましまーす。はい、冷めろ冷めろ、よし、一旦これで OK。湯むきをしていきます。湯むきなんか人生初めてですわ。線でももう剥けてるやん。あ、こんなに簡単に剥けるんですね。湯むき、湯むき、これが湯むきか。よし、はい、はい、湯むきおしまい。で、その間にフライパンを温めておきましょう。フライパンにごま油を入れて、大さじ2杯ぐらいかな、入れまして、で、切りながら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 、トマトも8等分にします、ね。ね、料理なんかね、全くしないんで、合ってるのかどうか分かりませんけども、まあ適当に。で、これで卵も溶きます。卵は2個使います。さっきの湯むきしたフライパンじゃないわ、ボウルですけども、まあ水で洗ったんで大丈夫でしょう。はい、箸で、ここにお塩を少々入れます。少々、はい、熱して熱して、で、結構ごま油多めの方がいいみたいです。卵がふんわりするようなので、まあ、ふんわりされても半熟だったらあかんしね。よし、じゃあ入れていきます。
っちでしょうか。火通しとかな怖いんでとは思いつつも、まあ後から火まで火通すんで、とりあえず卵を焼いておきます。で、同じフライパンで一回で油を、まあ、きれいに、フライパンをきれいにしといてから、またごま油を入れます。で、またこれを熱します。熱してですね、次にそこにある、これですね、ネギとトマトを炒めていきますね。もういいかな。ではネギを炒めます。どれぐらい炒めたらいいんでしょうね、わかりませんけども、ネギの水分出てきてタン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 言ってます。飛ぶ飛ぶ、こんな飛ぶの、危なっ、危なっ。ネギ焼きってこんな飛ばへんやん、普通ネギ焼きちゃうけど、めっちゃ怖い、めっちゃ飛ぶやん。うわ、ほらほら、飛ばへんのんかい。そうそうそう、危ない危ない。今焦げ目がついてきたのでトマトを入れます。メインのトマトです。トマトから水分が、トマトから水分が出てくるまで待ちます。よく混ぜます。具材に対してフライパンがちょっと大きすぎますが、ご了承ください。これしかなかったんです、パッと使えるのが。でもあんまりこうね、混ぜすぎるとトマトの形が崩れるらしいので、これぐらいちょっと置いとこうかなと思います。でも焦げたら嫌から混ぜとこうかな。で、ここでそろそろ卵を入れますね。入りましたよ、卵。トマトと卵の炒め物なんでね、炒めれたらいいでしょう。よく火が通ってくれますようにね。で、塩、胡椒、砂糖を小さじ1杯入れて、結構この湯気、煙が出るぐらいがいいと言っておりましたが、本当なんでしょうかね。で、とろみをつけるために水溶き片栗粉を入れます。火止めた方がいいかな。火を止めて混ぜて、ちょっと混ぜたら見た目がすっごい汚い。いや、ちょっともうちょっと火通そうかな。もっと水分は熱いんだよな。え、潰しちゃえ、もう火通ってくれるように。え、音がなくなっていいだろう、水分なくなった感じ。よし、
完成。あ、お鍋がフライパンが焦げてしまいます。料理を作らへんやつなんで。できました。だいぶ見た目が汚いですけども、ただのなんか焼き飯みたいになりましたね。でこれこのまま食べれないんで、ちょっと冷ましてから食べます。はい、ごちそうさまでした。ちょっとね、出来たては食べれなかったんで、冷ましてからいただきました。美味しくいただきました。まあ、感想と言いますか、味はですね、トマトと卵と白ネギをごま油で炒めた味でした。まあだいたい味は想像できると思います。まあ全てにおいてごま油が制したかなと思う感じですね。まあ、しっかりね、火を通すの通さないといけないので、まあ仕方なかった、見た目も仕方なかったし、ね、まあ片栗粉も普段使ったことないんでね、あんな見た目にはなってしまいましたけども、まあ料理もこれからちょこちょこね頑張っていいかなと思いますんで、まあ今日はそんな感じでございます。まあ、見た目は本当に気にしないでくださいね。上手な人が作れば上手にできますんで、見た目が綺麗にね。まあその詳しく知りたい方はキューピー3分クッキングのテキストに載ってるらしいので、そちらをご覧ください。この動画がいいと思ってもらいましたら、グッドボタンのチャンネル登録をよろしくお願いします。本日もご視聴ありがとうございました。バイバイ。美味しかったです。